はい、こんにちは。もう今日は12月31日です。はい、今年ももう終わりで、終わりですね。はい、じゃあもうちょっと後ろ下がった方がいいんじゃない。顔がもうなんかすごいことになってるよ。いや、同じ位置になっても、もうちょっと下がっていいんじゃない。これ以上下がれないし。あ、無理か。同じ位置に来てもこれぐらい下がるんです。あ、そっかそっか。ちょっとあえてちょっと失礼しました。はい、まあ、これ僕のチャンネルなんですけどね。はい、まあ、今年は本当に我々2人で、なんかいろんなね、こう大会も盛り上げれましたし、はい、それから、まあ、ジュラシックアカデミーの、まあ、スタッフとしても、はい、いろいろお世話になりましたし、はい、ということで今日最後のね、2022年最後の日を、杉中選手と杉ちゃんと皆さんへお礼を兼ねて、はい、なんかトークしたいなと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。どうしたか今年1年は。今年1年は、まあ、本当に自分にとっては自分にあ、大丈夫ですか、北さん。ごめんなさい。じゃあちょっとトレーニングトレーニングなんです。そうです。大丈夫です。あ、そう、ご存じているんで。しっかり聞いてます。あ、2021年、あ、2022年は、まあ、結構自分にとって、まあ、夢であった、まあ、木澤さんの並ぶこと、うん、まあ、並ぶといっても、ファイナリストに入ることっていう夢が叶ったんで、はい、で、また今は新しい目標、夢ができて、まあ、それで、まあ、目標が叶った、まあ、夢が叶った年として、本当にもう忘れれない年になりました、自分は。まあ、本当、まだ競技始めて5年目、5年目ですね、今年で。5年目でね、もう日本選手権のファイナリストということで、はい、もう本当に考えられないぐらいのスピードですね。はい、よかったです。ね、はい、前澤君でさえね、デビューから言ったら、ああ、中学生ですね。中学生から出てますからね、はい、10年ぐらいで、ぐらいです。近くかかってますからね。まあ、5年でいくというのは本当に早いですよね。よかったです。うん、まあ、頑張ったおかげでね。いや、いつも一番近くで頑張りを見てますんで、ね。仕事はどうしたか。仕事は、今年からジュラシックアカデミーライトの方ができて、2号店ですね。はい、2号店ができて、そちらの方と、こちらの本店の方と、うん、あともう一箇所、半田の方でやってるガンザンっていう方で3箇所でやらさせてもらってるんですけど、ありがたいことに今年の日本選手権終わってからとか、まあ、ジャポンポン終わってからとか、ちょこちょこ、指名で予約してくださる方が増えたんで、本当にありがたいと思っております。本当にアカデミーライトの方はね、もうライトなんで、まあ、設備的にもそこまでこうガチでやればいいんですけど、はい、まあ、そっちに今水木か水木で、はい、固定で入ることで、最近ここをね、あのライトができてからこっちの勤務が基本的になかったんだけど、はい、まあ、最近本当に杉中選手にっていう指名が僕の方にね、はい、LINE とかで来るんで、今、月曜日と土曜日か、そうです、中心にジュラシックアカデミーの本店の方でね、はい、杉中選手指名ができますんで、はい、ね、また来年以降希望あることはどんどん来ていただければなと思いますね。よろしくお願いします。あとはそうだな、仕事、競技、プライベートはどうしたか。プライベートプライベートはどうしたか。どれを話したいちょっといろいろありすぎて。あ、そうですか。はい、まあ、ちょっと、まあ、プライベートも充実してましたか。充実、はい、充実してました。そうですね、まあ、勉強になることもあって。そうですね、ちょっと、まあ、大人の勉強もたくさん、まあ、やっぱりね、僕としてはまあ、若いし、もちろん競技に、仕事にもちろん大事ですけど、やっぱり男としてもね、こう将来、はい、今が一番こう勉強になる年だと思うんでね、はい、いろんな経験して。あ、はい、それは思いますね。いろんな経験して、まあ、競技にも仕事にもそれがプラスになると一番いいですけど、はい、まあ、いろんなことあるんでね、まあ、その辺はうまくやりながらね、はい、やっぱりブレないようにね、仕事と競技に影響されないように、はい、それは、はい、影響がないようにね、いろんなことを楽しんで、はい、行ってほしいなと思いますね。ちょっといろいろありましたけど。そうですね、はい、まあ、いろいろありますよ。
ね、若いですからね。はい、まあ、僕は本当に今年はそうですね、まあ、日本選手権は去年が2位で今年は3位と、まあ、まあ順位は落ちたんですけどね、なんか新しい挑戦をしてしっかり絞りというところでなんか一つまたさらに、レベルを上げて挑戦できたので非常に良かったなと思いますし、まあ、ジュラシックアカデミーの方も、まあ、ギアとか、ね、グッズなんかをすごく力を入れて今年は、皆さんによりこうなんですかね、欲しいと思ってもらうものを作るのの方に、ね、そっちの制作の方も結構力を入れてすごくこういろんなことができて良、かったなと思いますね。 あとカレンダーもね今あ、はい、そうです、すごい反響です。カレンダーは、今ね日めくりカレンダーを、出しましたんで、よかったら概要欄にもありますんで、あ、1月3日まで予約して3冊以上3個以上の3個セットっていうのがあるんですけど、それだけは僕がサイン入りで直筆サインで送ってますんでね、ぜひよかったら注文してください。それはさておいて、まあ、1年本当に終わりますけど、まあ、本当お互い悔いはなかったね。もう満足しきれないほど満足しましたね、よかったね、はい。まあ、来年の話は、また来年になってから、はい、目標とかね、なんか話す機会があったら聞きたいなと思いますし、はい、まあ、本当に来年は多分ね、プレッシャーがちょっとかかるかなと、ね、そうです、今年も結構やばかったんですけど、でもすごかったと思う、今年もう本当に僕、日本ジュニア最初ね、はい、送り込んだ時は本当にどんな評価を得るのかなっていうのがすごい不安もあったし、はい、やっぱり筋量的にはすごいのあったし、でもやっぱり絞りとかそういうプロポーション的なところでね、どこまで、通用するのかっていうところでステージ立ってみないと分かんないんで、本当に立つまでは精神的に来てましたね、でもそれが良かったかもしれないね、はい、こうそんなにこう自信満々でこうなんだろう、行くよりは僕もそうなんですけど、はい、こうちょっとこう自分に不安がある中でいた方が、はい、やっぱりしっかり準備してくるし、ね、最後までこう気を抜かずに自信満々で出たことは今まで一回もないです、はい、それがいいのかもしれないね。僕もいつもそうです、はい、もう本当不安しかないんでね、はい、コールされるまで本当に今日の自分どんな感じなのかなっていうのが非常にこう心配でね、まあ、でもそれがいいのかなと思いますね。まあ、お互いなんか俺が俺がってタイプではないと思うんで、はい、ね、しっかり日頃のトレーニングをしっかりして、まあ、最高の状態で出るっていうのがね、はい、ベストかなと思いますね。まあ、YouTube どうした今年は。 YouTube は、今年やっと1万人達成しました。ありがとうございます。豆タンクグッズも、マイタンクグッズも、今ちょっと新しいイラストになって、販売しておりますので、YouTube の概要欄か Instagram の概要欄から購入お願いします。あ、じゃあこれこの動画に貼っておきます、ねはい、ありがとうございます、はい。まあ、1万人突破してね、はい、これからどんどんまた伸びると思うんで、はい、まあ、スギちゃんいいよね、こうなんか周りに結構ね吉岡君とか、ああそうですね、最近は仲間がいるんでコラボとかね、はい、なんか企画もんとかあるんでね、見てる方も楽しいと思うんで、ね、はい、けどもう減量入るんで、もう年明けから減量、2月から一応減量しようかなと思ってますね。へえー、2月からじゃあもう5ヶ月ぐらいで、そう6ヶ月ぐらい、9月の9月か、日本プラス別なんですけど半年以上あるね。なんか一応早めにやっておこうかなと思って、で今もちょっとやってるんですけど、いや減量してんだよ今ちょっとやってます。あ、そうなの。そう、トレーニング中に鏡で見る自分の顔が嫌になってきて、あ、顔がねパンパンになってきて、女子みたいな、ね、女子よくそれで減量するから。あ、そうなんですか。もうなんか太った顔が嫌だっていうので、もう減量したいっていうお客さん多いです。じゃあ僕女子です。顔がちょっと嫌になってきて減量してます。ちょっと、なるほど、ね、怪我はないね、調子が。そう、今年1個もなかったですね、はい、僕も今ね全然怪我ないですね、調子いいですね。オフになるといつも痛いとこだらけになるんですけど、まあ、今年は調子いいかなと思いますね、はい。まあ、今年はというかもう終わりですからね。いやいや、もう31年2年いや、違う今年は終わりですよ、ね、あ、今年、あ、はい、今年はそうですね。
もう、はい、今日は最後です、はい、まあ、本当に、2022年、皆さんのおかげで、我々二人も、活躍できたかなと思います。本当にありがとうございました。ありがとうございました。まあ、来年はまた来年の目標はね、来年になったらお互い、はい、ね、はい、お話しして、はい、お話ししましょうか。はい、はい、言います。ちょっと木澤さんの前でこの今の僕の計画の目標を言うの恥ずかしいんですけど。恥ずかしいですね。まあちょっと言います。まあ、僕はなんとなく分かってますから。はい、2022年、ありがとうございました。どうも皆さん、本当に皆さんにとってはどんな年でしたでしょうか。まあね、いろんな思いがあったと思うんですけど、まあ、来年はね本当に皆さんも今年あんまり良くなかった方はね、来年いい年にしてほしいですし、今年もいい年だったっていう方はね、引き続き来年もいい年にしてください。はい、いいですか。はい、はい、はい、大丈夫ですか。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。今まで2022年、はい、お願いしました。ありがとうございました。はい、ではまた、来年もよろしくお願いします。良いお年をお迎えください。さよなら。I earn